Ladies and gentlemen, boys and girls, grab your flags and wave them along with the song. Hey folks, are you ready?ファイターズガールの皆さんです。はい、皆さんこんにちは。ありがとうございます。私たちは北海道日本ハムファイターズ、ファイターズガールです。本日もこちらのテラスステージにお邪魔しました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。じゃあメンバー紹介いきますか。はい、早速行かせていただきます。ではまずはほっぺたがプニプニ可愛い萌美。はい、皆さん拍手。はい、そして試合より目立っちゃうミキティ。ミキティ今日も外してきております。はい、そしてお菓子は全部箸で食べます。キリン。おお、キリンちゃんお菓子全部箸で食べてます。意外な行動が分かりますね。手が汚れるのが嫌らしい。なるほどなるほど。はい、そしてポニーテールがとっても可愛いトモカ。イエイ。ちょっと気合を入れて巻き髪のマオ。はい、そして今日の髪も実はタニシーがやってくれました。ヘアアレンジ得意のタニシー。はい、そしてとにかく明るいシーちゃん。いや最後雑だな。いろんな情報が出てきたんだけど最後とにかく明るいっていう安村さんかいっていう感じ。とにかく明るい鈴木さんということで。鈴木さんですね。はい、よろしくお願いいたします。はい、そして本日 MC を務めます五十嵐明です。よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、さて、アクちゃん、はい、実は今日ファイターズガールの質問があったら、はい、ぜひ送ってくださいねということで、ほうほう、これね多分コンコースの中からだと思うんですが、ギャラクシーネームがサンマの炙りすぎさんからこんな質問が、サンマの炙りすぎ、はい、届いていまして、はい、ファイターズガールの皆さんに質問ですということで、アキさんに代表して答えていただきたいんですが、はい、アキさんにとってファイターズガールの中で、はい、一番優しい先輩、そして一番厳しい先輩を教えていただきましょう。そう、優しい先輩。はい、あ、ちょっと、あ、ですね、あ、そっか、そうなんですよ。もう先輩いないか。いないんだ。いないんですよ。あ、パイセンだ、パイセンだ。パイセン隣にいますけど。パイセンいますね。ね、見てる人にしかわからない。そうだ、パイセン。だからもう五十嵐さんに関しては、はい、後輩という視点で、はい、じゃあどうしようかな、一番自分の言うことを聞いてくれる後輩、一番生意気な後輩というカテゴリーでいきましょう。はい、そうですね、そうですね。今日だけちょっと待ってね、俺こんな美人なファイターズガールを見て初めて今見苦しいと思ってます。見苦しい、あれちゃった。一番素直な、じゃあ後輩いきましょう。あ、一番素直な後輩、うん、はい、小林ウランですね。おお、そうですか。小林ウランです。あ、いないいない、あ、この中にすべている、方から選んでほしかったけど、小林ウランさん、この中にいないです。いない。いないです。じゃあ例えばね、はい、こう手にかかる、手がかかる後輩ほど可愛いって言うじゃないですか。あ、そうですね、もうそれはそういう人物はこの中にいますか。あ、いますね、うん、確実にいます。渡辺キリンです。渡辺キリンですね。まとめて、もうまとめて、ほら、どういうところが、うん、いや、やっぱり控え室
で、あのファイターズガールの控室があるんですけど、はい、今回隣の席なんですね。で、まあやたら肩ぶつけてくるんですよ。おー、ちょっとこうじゃれてくる感じ。そう、じゃれてくる感じですか。はい、そうですね、うん、で、それこの間ミキティとキリンでやってたんですけど、はい、今日は私が被害者の回ということで、はい、やたら肩ぶつけてくる、物広げてくる、私の範囲がない。それってあの、井倉さんどういう反応するんですか。私はですね、もう全部無視ですね。全部無視。反応しないもん、うん、もう自由にさせてます。すごいな、控え室どんな空間になってるのかもうますます想像がつかなくなりましたけれども、自由で和気あいあいとやっています。はい、はい、そんな仲のいいファイターズガールチームワークを生かして、はい、この後も素敵なパフォーマンスをお願いいたします。はい、今日はちょっといつもとは違ったナンバーを揃えてきてますので、皆さんぜひ注目して見てみてください。それでは行ってみましょう。 GO! ファイターズ。But it's hard to see these ladies when your middle needs a quarter. All around the globe, matter of fact, see you later, they're great. We're a greater world.
Move operators and we go. スーパーノヴァエクスプレスハイスクールミュージカルセレブレイト3曲続けて踊っていただきました。ありがとうございます。はい、皆さん盛り上げありがとうございます。ここからは私田島萌実が MC を務めさせていただきます。よろしくお願いします。はい、お願いします。さあ萌実さん、はい、またギャラクシーレディを聞いている方から質問をいただいていまして、はい、これはね結構真面目な質問です。はい、ギャラクシーネームがファイターズボーイさんからなんですけれども、はい、全ての試合で、力強く華やかに踊っているファイターズガールの皆さん素敵です。ありがとうございます。毎試合踊るのは本当に大変だと思いますけれども、はい、体力作りのために何かやっていることはあるんでしょうかというこういう質問をいただいております。はい、体力作りというか、やっぱ日々のレッスンとミキティの筋トレ教室、まあ、こんな感じで。ミキティの筋トレ教室、今ねステージで腕立てをちょっとやってくれましたけれども、それって何、いつ行われているんですか。ないですね、嘘です。すいません、ないです。おい、言ってみたかっただけ。すいません。なんか他どうなんですか、体力はもともと自信ある方ですか。私はそうですね、もともとダンスとかスポーツを少しやってたので、うん、まあ、体力はある方かなと思うんですけど。はいはい、そうですね。なんだ、萌実ちゃん、萌実ちゃん、面白いことが思いつかないときはミキティに回して。ミキティ、どうすればいいですか。何とかしてくれるから大丈夫。先輩、大丈夫大丈夫、ミキティに任せてみて、なんとかなるから。ちょっと何その腕立て、足をすごい方向に曲げた状態で今腕立てをやってくれました。ミキティに大きな拍手。すごいですね、すごいびっくり。もうファイターズガールの枠を超えてますよね、もう完全にね。素晴らしい、はい、じゃあちょっと鈴木さんにも聞いてみたいと思いますけど、鈴木さん、なんか体力作りで頑張ってること、はいはい、どうですか。あんただよ、 あんたしかいないんだよ。明るいね、明るい、シーちゃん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 、やばいやばい。あの皆さんちょっと待ってください、あの動き大喜利じゃないんですよ今。今本当に聞きたかったから。なんか体力作りでやってることありますか。うん、真面目な、うん、毎日お蕎麦食べてます、健康のために。おお、そうなんですね、はいはいはい、お蕎麦が健康にいいと。お蕎麦健康にいいらしいですよ、なんかね。 お蕎麦食べたらどうなるか見たい見たい。どうぞ、お願いします。しーちゃん、しーちゃん、しーちゃん。、ミキティと同じのをやろうとしてやれなかったというオチをつけていただいてありがとうございます。ありがとうございます。素晴らしい、本当に。さあということで、じゃあこの後もねパフォーマンスがまだまだありますから、はいはいはい、素晴らしいパワーエネルギーでかましてください。はいはい。、はい、じゃあ最後の曲になります。今ファイターズ4ガールズデイズの期間中なのですが、私たちの試合前のオープニングダンスも女の子らしくキュートな振り付けになっています。ここではステージバージョンを披露しますので、皆さん最後まで楽しんでいってください。今ジェラートのところに、小林優蘭さんとアンネ美穂子さんと池田真美さんが行ってますね。あれ、小林優蘭さんってさっき言って伊原さんが一番あの厄介な後輩だって言ってた方ですよね。あれかっこつけてますけど、ハイファイブボーイズのなんかね、これハイタッチのやつやってくれてありがとうございます。はい、じゃあジェラートも皆さん購入してください。よろしくお願いします。はい、お願いします。それ
それでは最後掛け声でお願いします。はい、せーの、ゴーファイターありがとうございました。今日は試合中もたっぷり盛り上げてください。ファイターズガールの皆さんでした。ありがとうございました。また明日もね、天気が良かったら登場してくれますので、ぜひ皆さん、ファイターズガールに聞いてみたいこと、質問してみたいことなどありましたら